第13回景観広告と絵馬賞の公表です。選考に当たられた景観広告と絵馬賞審査会委員長の竹山良三様、お願いいたします。景観広告と絵馬賞はサインが設置される建物や周辺景観とのバランスを重要な評価ポイントとしてまいりました。13回を数える今回の作品は、景観にそぐわない広告物を排除しようというレベルから、広告物と一体となった店舗づくりによって共に地域の魅力を作っていこうという段階に入ってきたように思います。大賞を受賞した株式会社富山銀行本店はそのような傾向を象徴した作品となりました。本年はコロナ禍で経営状況は大変厳しいことと思いますが、そのような時期だからこそ景観に配慮した店が地域住民の共感を呼び集客につながるものと思います。皆様のますますのご発展を記念し、総評とさせていただきます。本日はおめでとうございます。それではこちらも映像でご紹介してまいります。まずは景観広告大賞富山県知事賞のご紹介です。受賞案件は株式会社富山銀行本店、受賞者は株式会社富山銀行様、株式会社日建設計様、吉田宣伝株式会社富山支店様です。8階建ての富山銀行本店ビルは高岡駅前にあります。日中は壁面の角に企業名がある一般的な新しいビルに見えますが、夕刻から夜10時までは3階レベルから屋上までの外壁に設置された多数の光源から日よけルーバーに光を当ててライトアップされます。高岡御車山祭りや瑞龍寺などの観光資源、また季節のイメージ像をタイムリーに表現できます。先進的な映像広告技術を駆使し、高岡駅前における人々の交流やにぎわいの創出に一役買っています。続いて景観広告優秀賞3点のご紹介です。まずは富山県屋外広告司会賞を受賞された株式会社カルナからご覧いただきます。受賞者は株式会社カルナ様、ストライド様、浜企画株式会社様です。富山市西角寺の住宅地内にある保険や住宅融資関係のコンサルタント会社です。一見庭のある普通の戸建て住宅のように見えますが、道路際に木質の外壁と対照的な白地に黒文字のシンプルな広告物があります。事務所だけでなく広告物も住宅地内の通りの雰囲気を保つものとなっています。続いて公益社団法人富山県建築士会賞を受賞されました株式会社ベセル富山工場をご紹介します。受賞者は株式会社ベセル様、イデア建築デザイン事務所様、株式会社シルダー様です。立山町ほこの基地内にある医療機器等の製造工場です。工場らしく長方体を組み合わせたシンプルな形状の建物が建つ敷地に、会社のシンボルマークとローマ字の社名がへこませた文字ですっきりと記されたコンクリート製広告物が設置されています。サインは高さが低く色のサイドも低いものの、視認性が非常に高く堂々とした佇まいです。
続いて富山県商工会議所連合会賞を受賞されたアミガレージのご紹介です。受賞者は網谷和義様、有限会社アルムコ様です。富山市岩瀬で高級車を展示し、白エビなど新鮮な海の幸を提供する飲食店です。ガレージらしく、柱や梁を外部に見せた建物の正面中心部に店舗名が表示されています。敷地内には高さ1メートルほどの白いコンクリート壁にステンレス製のロゴが程よく前に突き出た広告物があり、影によりロゴが立体的に見て取れます。続いては景観広告賞8点のご紹介です。まずは富山県イベントディスプレイ業協同組合賞を受賞されました日進健康株式会社店舗をご紹介いたします。受賞者は日進健康株式会社様です。富山市鶴岡町にある住宅のエクステリア工事を請け負う建設会社の店舗です。戸建て住宅の車庫のようなフレームに道路に向かって文字型がくり抜かれた鉄板が設置され、一様にきれいに明るく錆びています。背後には植栽が施され、見る角度や季節により文字部分が変化する趣向となっています。続いては富山県屋外広告美術協同組合賞を受賞された株式会社宮本工業所黒部工場 MI ボックスです。受賞者は株式会社宮本工業所様、宇治デザイン株式会社様、有限会社新栄工芸様です。黒部市犬山にある工業炉や滑走路等の製造工場です。田園の中に3棟の工場が建ち、うち新しい1棟が MI ボックスと名付けられています。シンボルマークは3つ接して並んだ鮮やかな赤色の M、 宮本、ミッション、未来がコンセプトだそうです。白色系の外壁に赤がアクセントとなり、遠くからもよく見えます。続いて富山県技能士会連合会賞のヘアライフ雨のご紹介です。受賞者はヘアライフ雨様、株式会社コージー様です。富山市海岸通りの戸建て住宅団地内にある美容室です。店名ヘアライフ雨の雨は歌雨のち晴れるやが由来で、建物の外壁と同じ白の広告板には雨の日に髪をカットするお客さんと店主の姿が描かれています。落ち込んで上を向きたい時や新しく走り出したい時にはどうぞご来店をという店主の気持ちが込められています。続いて一般社団法人富山県建築士事務所協会賞受賞の株式会社新日本コンサルタント本社のご紹介です。受賞者は株式会社新日本コンサルタント本社様、株式会社三井建築研究所様、株式会社北進工芸社様です。富山市奥田新町にある建設コンサルタントの本社ビルです。入り口部分と最上階の壁面のほか、不整形な敷地の角に建物から独立したサインが設置され、青を基本に一部に赤のアクセントを施したロゴ等が掲げられています。角地の広告物は来訪者を誘導するような存在感を表出しています。続いて富山県商工会連合会賞を受賞されたクチーナノブのご紹介です。受賞者は井上博信様、第一公益株式会社様、牧宿川田牧様です。南砺市広安にある築100年の東立ちをリノベーションしたイタリアンレストランです。海魚と石塀に囲まれたお店から少し出たところにある緑地には
中に導くように屋根をつけた横長の木の板があり、店名が記されています。伝統的な家屋形態と丁寧に手入れされた木立がうまく調和しています。続いて富山県中小企業団体中央会賞を受賞したマーブルのご紹介です。受賞者は中村明子様、第一工業株式会社様です。立山町塚越市にあるフラワーショップです。切り花だけでなく鉢物や花にまつわる雑貨なども販売しています。平屋の店舗の外壁と同じ白い広告板が砂利敷きの駐車スペースの植え込み部分に設置されています。鉄製で土地に固定されておらず、店名とオープン・クローズドが表裏にペイントされており、手軽に表示を切り替えられます。続いて公益社団法人富山県デザイン協会賞を受賞された高岡市オフィスパークのご紹介です。受賞者は高岡市様、株式会社西川構想社様です。田園に囲まれた高岡市の企業団地です。団地内は緑豊かに植栽されていて、入り口付近に団地の案内広告物があります。コンクリート壁の上には人の目線の高さに合わせて鉄骨下地にアルミ板が貼られています。紺色の面に描かれた白の案内図や企業等の文字が分かりやすく、かつ人の目に優しいものとなっています。続いて一般社団法人日本屋外広告業団体連合会賞の株式会社品川グループ本社をご紹介します。受賞者は株式会社品川グループ本社様、株式会社プッシュピン様、有限会社松井スタジオ様です。富山市千歳町にある自動車関連会社本社で、建物は交通量の多い道路に面した一部2階の5階建てです。以前は関係する自動車関連会社の赤系の色を基調とした壁面屋上広告でしたが、都市景観に配慮した色彩を採用する広告に全面的に更新されました。シンボルマークはデザイン性が高く躍動感があります。ここまで景観広告富山賞の受賞案件をご覧いただきました。続きまして、景観広告富山賞を代表して株式会社富山銀行代表取締役常務の森永俊弘様にご挨拶いただきます。よろしくお願いいたします。富山銀行の森永と申します。本日の受賞者を代表いたしまして一言ご挨拶を申し上げます。まずもって本日はこのような大変名誉ある賞をいただき本当にありがとうございます。今回受賞作いろんな建物いろんなものがあったと思います。我々のようなオフィスビルや工場店舗いろいろな建物があったかと思いますけども、皆様の気持ちは多分一緒で、素敵な建物で街を元気にしようという気持ちは多分一緒じゃないかなというふうに思っております。我々がこのように街を元気にしたいと思って作った建物がこの景観広告の趣旨にあります、富山らしい生き生きとした街づくりに寄与する屋外広告物という評価を受けて、こんなに素晴らしい賞をいただいたことは本当に嬉しく思う次第であります。今回の受賞を励みにこれからも美しい街づくり元気のある街づくりに取り組んでいきたいというふうに思っております。本日は本当にありがとうございました。